Hi everyone, welcome back to Cafe Scotty. Hi everyone, welcome back to Cafe Scotty. So this time it's gonna be like only in Japanese edition. So sorry about that. And if you cannot understand the language, maybe you could check out another blogs in English. And sorry about that, really. Please come back soon.今回はですね、ちょっとオタクっぽい話になっちゃうんですが、福田明日香さんってご存知でしょうか。モーニング娘。の、オリジナルメンバーで、オーディションから始まって、ずっとテレビで放送されて、こう、活躍が当時追われてたんですけど、その後、5万枚、愛の種っていうシングル CD を、他の4人のメンバーと、5人でですね手売りして、で、メジャーデビューが決まって、デビューしてヒットして、福田明日香さんといえば、彼女本も出してますけど、卒業の時にですね、モーニング娘。っていうと、どうしてもラブマシーンとかを思い浮かべる人も多いと思うんですけど、もちろんいい曲とかね、素敵な曲他にもたくさんありますけど、僕にとってはやっぱりモーニング娘。って本当のっていうか一番良かった頃のモーニング娘。って最初のオリジナルメンバー5人が揃ってて1人も欠けてない時で、しかもその後2期メンバーって今言ってるらしいですけど、3人後から入ってきて8人全員がいた頃がまでが一番なんか素敵だった気がします。で、彼女福田明日香さんってメインボーカルだったんですよ。もし知らない方のために言っておくと、阿部夏実さんもそうだったけれど、ツートップで、福田さんも福田明日香さんも実はメインボーカルを基本握っていました。で、そうですね、彼女の歌唱力となんか雰囲気に圧倒されて、当時12歳、一番最初に見た時12歳で、その後13歳とかなっていったけど、本当にこんな人いるんだって、かっこいいみたいな、ちょっと山口百恵みたいなこう雰囲気が当時はあって、なんかすごい歌唱力だなって応援したいなって。で、当時僕実はオーディション番組出てて、アセアンでもちょっと映像が使われたこと実はあったんですけど、何回かオーディション番組に映像が使われて出たりとかしてたんですけど、そういうのもあって、なんか自分も気持ちわかるから応援したいなみたいな、残り4人、石黒さんとか中澤さんとか阿部さんとか、それから飯田さんとかですね、全員応援はしてましたけど、でもなんか特に福田さんはすごいなって、かっこいいなって思ってました。でですね、これがその当時の、オーディション番組を通しての、インディーズシングル CD ですね、愛の種、僕も並んで買いました。大事に取ってあります。いい曲ですよね。で、やっぱり思い出に残ってるので捨てることはできないですし、今でも好きなのでちゃんと大事に保管してありますけど、売ることもできないですしね。でも、なんか5万枚は本人たちが手売り、ね、してたので、僕もそこで直接買いたかったんですけれども、当時並んだんですけれど、その5万枚以上に実は生産されてたみたいで、その分はなんか限定で店員さんから の予約者限定がその手売りということで、だから僕の場合はもう店員さんから買ったんですけど、でもなんか応援できてよかったなと思います。いい思い出です。そしてその後ですね、一応シングル CD 全部集めて、当時の8センチかなシングル CD ですけど、モーニングコーヒーと、愛の歌でも入ってるんですけど、モーニングコーヒー、それから、安田さんと市井さんと、それから矢口さんが入って8人になったサマーナイトタウン、これもすごく大人っぽくていい曲だったですよね。で、なんて言ってもやっぱり福田さんの歌唱力がすごかった、大体 Hold on Me、 阿部さんとの完全ツートップですよね。これもすごくかっこよかったと思います。で、彼女の、福田さんの最後の当時のシングル CD になってしまったメモリー青春の光、こちらもこれは初回限定版なんですが、彼女の、福田さんのソロがメインに入っている3曲目にですね、Never Forget っていう曲が入ってて、これは本当に当時から大好きですね。今でも聴きます。で、メモリー青春の光自体も結構今でも僕のベスト10に入りますね。
で、なんか、今回20周年記念かな、結成からだと思いますけど、20周年記念でなんか集まってて、初めてなんか福田さんが戻ってきてて、最初の5人全員揃ってて、まあ、今のなんかモーニング娘。のメンバーの人たちと一緒にはやってるみたいですけど、なんか、愛のためとか、モーニングコーヒーとか出し直してて、なんかこう、5人一緒のところが見れるって素敵だなと思いました。懐かしいなと思って、ずっとなんか、また見たいなって、福田さん戻ってこないかななんて思ってたので、よかったです。で、こちらが、ファーストアルバムですね。サマーナイトタウンとか、愛のためとか、当時の、まあ、ファンの方はご存知の嘘つきあんたとかですね、そういう曲も含んで、まあ、懐かしいアルバムです。今でも大事にとってあります。あと、福田さんは関係が当時なかったグループですけれど、まあ、当時彼女がまだいた時に、3人のメンバーだけがタンポポとして出したファーストシングル「ラストキッス」、これも結構いいですよね。今聴いてもいいと思います。今でも大事にとってます。あとですね、当時の、VHS テープですね、ビデオなんですけど、平家道夫さんとのファーストコンサートですね。このビデオも一応やっぱり、今 VHS って言ったらちょっと古いでしょうけど、なんかやっぱり大事にしてます。あと、福田さんの卒業コンサートの最終日を中心に撮ったんですが、最終日を撮ってあるんですね。メモリー青春の光のツアーですね。このビデオも未だに撮ってあります。で、今のメモリー青春の光ツアーの、DVD ですね、こっちは。同じものですけど、一応撮ってあります。もちろん大事に撮ってあります。それから、さっきの平家道夫さんとの初コンサートですね。こちらも DVD としても撮ってあります。で、まあ、福田さんは脱退卒業された後ですけど、まあ、彼女の楽曲すべて、シングル曲含む、ベスト版の DVD も出たので、こちらも揃えてあります。あとはですね、当時の、レーザーディスクですね。これはもう当時じゃなくて後で手に入れたものなんですけど、やっぱり平家道夫さんとのファーストコンサートですね、の、レーザーディスクバージョンですね。これも大事にとってあります。まあ、福田明日香さんは、他にもその今度の20周年のモーニング娘。としてだけではなくて、ソロとか、別のバンドの方でもですね、活躍されてるので、まあ、最近見る機会が増えてきましたね。で、今ちょっとコレクションをお見せしましたけど、本当はもっと、ベスト版のレコードとかですね、平家道夫さんとモーニング娘。の、その当時の福田さんも含むモーニング娘。の、なんか、なんですかね、まあ、キャンペーン映画みたいなやつの、その DVD と CD も持ってます。で、CD もなんか、マキシングル、当時の8センチシングルバージョンじゃなくて、マキシングルバージョンもいくつか持ってたりしますね。まあ、あんまりお見せしても退屈なので、まあ、そこまでにしときますが、そうですね、なんか懐かしいですね。僕にとって当時のモーニング娘。ってアイドルじゃなかったんですよ。アイドルが悪いとかいう意味じゃないんですけど、なんか当時のモーニング娘。って本当かっこよかったから、なんかアーティストって感じの感覚だったので、まあ、当時あまりアイドルとか一部を除いて好きではなかったんですけど、でもやっぱそのオーディション番組から応援してきたっていうのもあるし、やっぱなんかかっこいいなっていうのがあったから、特に当時のモーニング娘。って曲もそうですけど特に好きでしたね。Well, thanks for checking this out. Hope you guys have a wonderful evening and talk to you soon. See you later. Bye.